トンカツお散歩行くよ。トントン、トーン、トントン。さあ行くよ、お散歩行くよ、一緒に。よし、お散歩の準備できた。トンカツ行くよ。はい。ワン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 。うん、どうしたの？今から行くよ。はい、ついておいで。ワンワンワン。はい、どうもどうも、こじんまです。今回は2月のすみっこ暮らしのテーマ、子犬と犬ごっこ、こちらのね、ぬいぐるみをいくつか購入しましたので、ご紹介したいと思います。今回のすみっこ暮らしのテーマは、すみっこたちがお散歩している時に子犬ちゃんに出会ったそうです。でね、そこで仲良くなって、みんなでね、犬ごっこするそうですよっていう、まあ簡単に言うとそんな話です。はい、まずは可愛いこの二人のペアを見ていきましょう。よし。とんかつリード付きなんですよ。可愛くないですか？じゃあまずとんかつから見ましょう。はい。衣なのでね、とんかつちゃんは。ここね、お耳も衣でね、付け加えております。はい、お耳ね、これリードで、こう、お散歩できるようになってます。こうやってね、ふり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 みたいな感じでできますよ。これ他のね、キャラクターにも付けることができるそうです。で、見てください、尻尾。よくよく見ると、あげっこになってるんですよ。これが可愛くてしょうがないですね。はい。でね、これとこれがセットで売ってありますよ。犬小屋ね。はい。犬小屋こんな感じでね、まあ、普通の小屋って感じで、ね、しっかりした作りになっていますよ。でね、このリードはですね、ここに、くくりつけることもできます。はい、じゃあとんかつの紹介終わったので中に入ってもらっときましょう。よし、よし、はい、隅っこに行こう。次、エビフィアのしりぽちゃんです。はい、このリボン可愛くないですか？首輪ですね。エビフィアのしりぽちゃんもお耳がここにありますね。はい、これも衣くっつけたのかな。お耳ここにもあるけどね、これ耳なんかな。ここにもあります。でね、とんかつとお揃いの尻尾、はい、揚げ玉をつけておりますよ。かわいい、このお尻がね、かわいくてね。で、お手手もね、ここにあるので、さっきみたいにリードを持たせてお散歩できますよと。はい、いや、かわいいですね。さらにもう一個あります。今回の犬ごっこの点は、いつものメンバーだとこの子がね、主役って言いますかね。見てください、トタちゃんです。着ております、犬ごっこなので犬を着ております。そしてなんといってもこの舌、これが可愛い。なんで舌出してんのっていう感じでね、この舌が可愛くて買っちゃいました。で、山もねついておりますよと。首輪についてる山ちゃん。で、ほら、肉球もちゃんとしてあるんですよ。うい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 。実はね、今回のテーマのこの子ね、犬ではなくて狼なんですよ。子犬ちゃんなんですけども、この狼ちゃんはですね、犬に憧れて子犬と名乗っているんだって。で、その子犬を応援するために犬ごっこしてると。応援してんのかな。では、よくよく見ていきましょう。ドゥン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 、尻尾、ウィー、柔らかい、素晴らしい尻尾です。素晴らしい尻尾だこと。はい、ちょこんと座らせておきましょう。おー、でかい。はい、というような商品でした。今回私が買ったのはこの3つになります。ちょっとお店に、ね、あんま置いてなかった、売り切れたのかもしれません。またね、新しいやつ見つけたら揃えていこうかなと思います。それでは皆さん、今回のテーマどうでしたでしょうか？犬です、可愛いです。はい。ではまた次回お会いしましょう。ならねー。